グラウンドの端から端までってこうや。ほらどうした。こんな程度で息が上がってるようじゃまだまだ鍛え方が足りねえぞ。あとダッシュ10本だ。行くぞ。さすがキャプテン、すごい足。僕たちだって負けていられません。おっ、そら行ったぞ。パスだ。遅い。そんなのんびりボールを持っていたら一軍では通用しないぞ。試合では1年生だからって容赦してくれないからな。たけし、こいつと交代だ。はい。さっきのプレーはキャプテンボールを持ってから次のプレーを考えていたのでは遅いんだ。いいか、こうしてベンチにいる時に両チームみんなのパス回しでの動きやプレーの癖、ボールをもらうために走り出すタイミングやサイドチェンジのキック力、そういうものを頭に入れておくんだ。そうすれば試合中いちいち全体を確かめている暇はない。だいい返事だ。今のお前は東邦学園の一軍の選手なんだ。降格したくなければ必死に頑張れ。よし、もう一回。ほら頑張ってこい。よし、今日の全体練習はここまで。それぞれクールダウンして上がっていっ。いやお疲れ様。確かに僕もお腹ペコペコだよ。けど君は思ったより体が強いね。疲れよりもまずお腹。この調子ならすぐに一軍の練習についていけるよ。そうだ、夕食の後一緒にランニングに行かない？学校の外だけどランニングにちょうどいいコースがあるんだ。お待たせ。それじゃあ行く。疲れた。それじゃあとはお風呂に入って寝ようか。あれはこれだけ練習してボールに触れることもできないなんて。若島津、疲れて動きが鈍ってるぞ。そろそろ上がるか。いえ、もう少しお願いします。仕方ないな。たけし、たけし、いつものランニングの帰りか。はい、今日は彼にも付き合ってもらいました。そうか、お前も知ってる通りたけしは1年生だが一軍のレギュラーだ。サッカーに年齢は関係ねえ。大事なのはチームの勝ちに貢献できるかどうかなんだ。お前もそういう選手を目指せ。いいな。そうだ、チームは自分が勝たせるくらいの気持ちを持ってやれ。よし、俺たちはもう少し練習していく。お前たちはもう戻って休め。はい、失礼します。それじゃまた明日な。
ようヒューガ。小学生の全国大会の時予選リーグであの時は引き分けだったけど今日は絶対に勝ってあのリーグ戦の時は南葛を決勝トーナメントに行かせないためにわざと引き分けてやったんだ。何？今日はそんな戦略ってやつは関係ない。力の限り戦ってそうはいくかよ。地上での実力はそっちが上かもしれねえが、そういうこと。俺たちの空中サッカー。そうはいかない。この俺がコールマウスを守っている限りその若始末の壁、俺たちがぶち抜い覚悟しとけよ。ヒューガさん、どんな空中戦法を使ってああ、ディフェンスへの指示も含めて頼んだぜ若し。はい。お前がいくら個人的に優れていようとサッカーはコンビネーションだ。つまり日本一のコンビプレーヤーである俺たちが最強。へえ、俺たち兄弟に対抗。負けず嫌いでいいじゃないか。お聞きください、この大歓声。スタジアムは超満員。いよいよ注目の対決の火蓋が切られようとしています。東邦対花輪。ここ埼玉ワールドスタジアムは割れんばかりの大歓声。センターラインを挟んで両チーム睨み合い、開始の笛を待ちきれないといった様子。凛々しい表情の選手たち、それぞれ熱い思いを持ってこの試合に臨むことでしょう。それでは両チームのスターティングメンバーをここでご紹介します。まずはホームサイド、東邦。4人で中盤を構成する形になっています。さあ試合開始。今井君、ここはパスに気をつけて。反町さん、塩田君、ボールを奪うことができません。このクロスは通るか。このセンタリングをものにできるか。パントキック、どこまで運べるか。和夫君、ロングパスを受けます。飛び越えた。和夫君、センターラインを越えて攻め込む。よっしゃ、フェイント。
フェイントだヒューガ君どうだセンターラインを越えて攻め込む。ここは一気に攻め込みたいところ。中村君激しいタックル。澤田君この勝負をかけた。ヒューガ君ゴールを狙う。パントキックどこまで運べるか。ダイレクトでパス。小池君ここはパスに切り替えた。ワンタッチで送る。反町君スリートクにかわす。パントキックどこまで運べるか。いけ塩田君スルーパスを狙う。長島君激しいタックル。ここはパスを出した。ドリブルと見せかけてパス。大本君ここは抜かせません。小池君ボールダッシュ成功。逆サイドにボールを振る。横にかわして突破。このタックルは完璧に上に。反町君連続突破で見せます。余裕で鋭く反応。これは見事にキャッチ。あっという間に前半も15分が経過。ここから流れをつかむのはどちらのチームか。相手の守備が整う前に一気に攻めたいところ。正雄君パスを回す。ここでパスカット。パスを回す。澤田君ここはパスに切り替えた。かわして振り切った。反町君激しいタックル。ボールを奪った。このパスをカットします。澤田君パスを出します。あっと奪い返した。河合君素早く横にかわす。和夫君飛び越えた。敵陣を切り裂く。和夫君センターラインを越えて詰め込む。ジャンプ1番かわした。和夫君渾身のシュート。中島君このシュートに反応している。パントキックで大きく蹴り出した。いい形でボールを奪った。横をすり抜けた。スライディングで止めた。パスを回す。澤田君ここはパスが切られた。体ごとぶつかっていった。ヒューガ君ここからチャンスを作れるか。行くぞ。ダイレクトでパス。ドリブルと見せかけてパス。塩田君ボールを奪った。体ごとぶつかっていった。見たかフェイント。絶対にフェイントだ。見たかフェイント。あとドリブルを見送る。これがタイガード。乗せるぞ。次に決まった。このためにグラウンドに立っているんだ。見たか。これがタイガーフットだ。飛び越えた。チャージが決まった。よしフェイント。フェイントあるか。見たかフェイント。もうこれがタイガーフットだ。横に飛んだ。鮮やかにゴール。よし決めたぜ。負けてたまるか。見たか。いけこれがタイガーゴールだ。相本君このボールをコントロール。横にかわして突破。パスを出します。ジャンプ1番かわした。かわして振り切った。東邦前半を優位に進めて終えました。この流れを保っていきたいところ。キックオフ。マサ君飛んでかわした。敵陣を切り裂く。
島君、ここは抜かせません。ドリブルと見せかけてパス。塩田君、このパスをカットします。浅尾君、飛び越えた。ツインシュートだ。高島君、横に飛んだ。ボールはまだ生きている。加藤君、ゴールを狙う。中島君、これはキャッチできない。ここは抜かせません。両者激しく激突。空中での激突だ。中尾君、この大一番を制する。若島津君、横っ飛びでキャッチ。高島君、パスを出します。反町君、ここはパスに切り替えた。あーとドリブルを見送る。ここでキャプテンにボールを託して勝利の一撃を狙うか。鮮やかなジャンプ。加藤君、スタッとシュートを放った。お見事、華麗に止めた。ハントキックで大きく蹴り出した。玉井君、このパスをカットします。チャージが決まった。反町君、ここにはチェックを避けた。素早く横にかわす。ドリブルでボールを運ぶ。ここはパスに切り替えた。澤田君、パスを出します。このマッスルは不発に終わります。玉井君、横にかわして突破。澤田君、ここは抜かせません。ヒューガ君、ここでこれがタイガー君だ。このボールに飛び込む。これがネットに突き刺さる。俺は世界一のストライカーになるんだ。いけ。中村君、パスを出します。敵陣へ攻め込みます。また飛んでかわした。力をためて強烈なシュート。反応しているぞ。なんとか防いだ。川沢君、ここから打ってきた。時計はすでに後半の15分を過ぎています。激闘の決着まで残すところわずか。反町君、横にかわして突破。連続突破で見せます。反町君、ここから打ってきた。弾きます。吉田、ボールを持った。中村君、横にかわして突破。パス、これは通るか。おっと、攻守交代だ。加藤君、飛び越えた。ここからチャンスを作れるか。体ごとぶつかっていった。反町君、ここはパスに切り替えた。玉井君、素早く横にかわす。次々にかわしていく。一君、タックルも決めた。東方、この作戦指示が功を奏するか。パスを出します。フェイントだ。フェイント。フェイントだ。ヒューフィールドをこれがタイガード。このボールに飛びつく。まさに必殺の一撃で信頼してくれるみんなのために勝つ。よしにいけ。これがタイガードだ。ジャンプ一番かわした。敵陣を切り裂く。飛んでかわした。体ごとぶつかっていった。高島君、ここはパスに切り替えた。東方、ここでキャプテンにボールを託して勝利の一撃を狙うか。チャンスが決まった。岸岡君、横にかわして突破。ここはパスを出した。加藤君、飛んでかわした。高島君、このスライディングが決まった。小池君、ここはパスに切り替えた。ここはパスを出した。かわして振り切った。ドリブルと見せかけてパス。澤田君、ここはパスに切り替えた。かわした。柴野君、このスライディングが決まった。いけ。澤田君、こ
ール前に持ち込んだ。ナイスパスでシュート。さあボールと真っ向勝負。吉倉君、ボールはまだ生きている。反町君、シュートだ。澤田君、これはオフサイドです。いけフリーキックからのリスタート。中村君、パスを味方に送る。東邦、これは戦い方を変えてきたようです。完勝。大量得点で試合に花を添えました。負けたか。ヒューガはもちろんすげえけど、でも橘さんたちのコンビネーションもすご、特にあの空中さ。サッカーは自由な発想が大事っていうが、お前たちの空ありが。それにしてもたけしはこれから大変だな。東京都大会は激戦区だって言うし、その中で優勝チームとして。おっと、そろそろ行かないと次の試合に迷惑がかかっちまうな。じゃあな、今度は代表で会えるといいな。ああ、楽しみにして。なあ兄ちゃん、俺たけしに悪いこと言ったかな。部外者な。大丈夫さ。たけしは1年生であの東邦が。よし、それじゃあ紅白戦を始めるぞ。ちょっと待った、キャプテンがいないぞ。そういえば昼飯の後。それじゃあとりあえずキャプテン抜き。そうですね、戻ってきたら。そらいく。もらった。しまった。そうだ、前にアドバイスしたことを着実。前の試合で橘兄弟、もうすぐ3。そうなったらたけし、ワンツーで行くぞ。たけし、来年は僕が先頭に立って今の。もらったたけし。あ、ないととと。たけし、謝ることはないさ。いた。ああ、倒れ込んだ時に擦り傷ができたんだな。ちょっと待ってろ。あれ、消毒液が悪い。ちょっと消毒液をもらって。
離脱する。この程度の怪我に負け。まあそんなところだ。俺のことはいいだろう。それならさっさと消毒液。おいお前いいか。おう、持ってきてくれたか。あり。いいかお前、もう一回言っとくが、絶対に言うんじゃねえぞ。若島津、この前より反応。いや、俺自身はそんなに変わってないはずだ。今日のキャプテン。それじゃあとうとうけどさすが若島津だ。さあその調子で。若島津、すみませんキャプテン、今ので。左肩。それじゃあよし片付け。はい、練習とはいえ俺は何百本もタイガーショットを受け続け、今日のタイガーショットだから追うこともできたし、まさかキャプテン。いや、同学年が一緒にいてくれて嬉しいよ。頑張ろう。ああ、お前は。おう。あんたがヒューガか。なるほど、猛虎と呼ばれてるだけはあるらしいな。こいつは倒しがい。エースキラーの相談ということか。そういうわけだ。悪いが今日はエースキラーの名にかけてあんたは必ず止め。かかってくるがいいさ。猛虎の名が伊達じゃないところを見せ。お前1年生らしい。お前も間違いなくこの試合のエースキラーの力思いっきり。みんなそう言うんだよな。ついでに教えと。
待たせしました。ついに激闘の火蓋が切られます。待望の一戦を迎え、試合前からこの盛り上がり。東邦対東第一、ここ埼玉ワールドスタジアムは割れんばかりの大歓声。選手たちはいよいよ始まろうとしているこの一戦を待ちきれないといった表情。センターラインを挟んで両チーム睨み合い、開始の笛を待ちきれないといった様子。ここで両チームのスターティングメンバーをご紹介しましょう。まずはホームサイド、東邦。4人で中盤を構成する形になっています。最高峰の若島津君を中心とした堅固な守備から、テクニシャンの澤田君がボールを運び、エースストライカーの日向君がゴールを仕留めます。そしてアウェーサイド、東第一。4人で中盤を構成する形になっています。チームの中心はなにわのカミソリファイター相田君。相手のエースを封じる守備に気を見たオーバーラップなど、攻守に抜群の存在感を見せます。間もなくキックオフです。今キックオフです。日向君、右へパスを送る。今井君、ここはパスに切り替えた。おっと、攻守交代だ。よし、フェイント。チャージが決まった。小野寺君、横にかわして突破。体ごとぶつかっていった。フェイントだ。チャージが決まった。反町君、激しいタックル。横にかわして突破。反町君、ゴールを狙う。パントキックで大きく蹴り出した澤田君、ワンタッチで送る。日向君、ここはパスに切り替えた。パスを回す。反町君、素早く横にかわす。シュートだ。パントキック、どこまで運べるか。小池君、素早くつなぎ、倉持君、ボールを奪うことができません。日向君、もうタイガーフット。このボールに飛びつく。狙いすまこれを決めなきゃストライカーじゃねえ。いけ。タイガーフット。スライディングでカット。反町君、横にかわして突破。敵陣へ攻め込みます。反町君、敵陣を切り裂く。ゴール前に持ち込んだ。激しいタックル。かわして振り切った。林君、ここはパスを出した。パスを回す。このパスは通らない。山田君、ここは抜かせません。澤田君、ボールを奪うことができません。ここはパスに切り替えた。チャージが決まった。それ小野寺君、素早く横にかわす。これはごぼう抜きだ。かわして振り切った。小野寺君、必殺のシュートを放った。これは正拳ディフェンスだ。パントキックで大きく蹴り出した。反町君、ダイレクトでパス。それ小野君、激しいタックル。小野寺君、センターラインを越えて攻め込む。どうだ、フェイント。体ごとぶつかっていった。小出君、横にかわして突破。小野寺君、ここからチャンスを作れるか。横をすり抜けた。小野寺君、豪快にシュート。弾きます。若島津君、これはキャッチできない。反町さん、ロングボールを送る。東第一、まだ守備の始めが整っていません。ドリブルでボールを運ぶ。さあ、ゴール前です。シュートを放った。
君ボールを持った東第一、ここからカウンターを仕掛ける。澤田君鋭く足を振り抜きシュート。これは反応しているぞ。ああ弾きます。山田君これをトラップ。フェイント。このクロスは見るか。倉持君このスライディングが決まった。伸ばして振り切った。チャージが決まった。澤田君ここは勝負を避けた。ドリブルと見せかけてパス。倉持君ここは抜かせません。東第一鋭い刃の持ち。相手チームに襲いかかるのか。林君ここで止めた。澤田君横にかわして突破。ここは抜かせません。それ行くぞ。ドリブルでボールを運ぶ。あっとフェイント。フェイントだ。もうこのタイガースロープ。これは入っているぞ。これがネットに突き刺さる。このためにグラウンドに立っているんだ。負けてたまるか。食らえタイガースロー。それ澤田君このスライディングが決まった。それ東邦リードして前半も折り返します。このまま押し切ることができるのか。キックオフで後半スタート。パスを受けた。鋭いスライディング。日向君ここはパスに切り替えた。パスを出します。ここでチャンスを見出します。スライディングで止めた。日向君ゴール前に持ち込んだ。パントキックで大きく蹴り出した。おっと攻守交代だ。澤田君素早く横にかわす。体ごとぶつかっていった。ここはパスに切り替えた。日向君パスを回す。あかわした佐々木君ここは抜かせません。小池君このスライディングが決まった。日向君パスを回す。澤田君横にかわして突破。ドリブルと見せかけてパス。さあゴール前に澤田君シュート。パントキックどこまで運べるか。反町君ここは抜かせません。東邦ここでキャプテンにボールを託して勝利の一撃を狙うか。まだ守備の体系が整っていません。そして振り切った。これがごぼう抜きだ。横にかわして突破。相田君これが俺のカミソリシュート。若狭君このシュートに反応している。ボールダッシュ成功。ここから一気に攻め込みたいところ。相田君シュートを放った。パントキックで大きく蹴り出した。ダイレクトでパス。反町君このスライディングが決まった。ボールを奪った。井出君センターラインを越えて攻め込む。チャージが決まった。ここはパスを出した。倉持君ボールを狙うも届かない。澤田君横にかわして突破。佐々木君タックルを決めた。高島君ここは抜かせません。チャージが決まった。横をすり抜けた。井出君ここからチャンスを作れるか。あっかわした。澤田君激しいタックル。林君ボールを狙うも届かない。もらったフェイントだ。佐々木君激しいタックル。体ごとぶつかっていった。ドリブルと見せかけてパス。倉持君ボールを奪うことができません。ドリブルでボールを運ぶ。もらったフェイント。チャージが決まった。相田君
そにパスだ。ロングパスだ。あーとこのパスが通ります。小野寺君横にかわしてパスは次々にかわしていく。ドリブルでボールを運ぶ。かわして振り切った。小野寺君一発のシュートでゴールを狙う。これは正拳ディフェンスだ。パントキックで大きく蹴り出した。おっと攻守交代だ。ここは抜かせません。おっと攻守交代だ。澤田君スライディングでカット。これで奪い返した。敵陣へ攻め込みのタックルも決めた。横をすり抜けた。船本君ここで止めた。東第一鋭いランバーボール。相手チームに襲いかかるのか。スライディングでカット。スライディングで止めた。ドリブルと見せかけてパス。決まった。パスを出します。小池君激しいタックル。東邦勝ちました。チーム一丸となって手にした大きな勝利です。負けた負けた。東邦はやっぱすげえ。俺がヒューガを止めててもその間に他の奴らに。そういうことです。これが僕たちの強さですよ。まあな。ヒューガさん。しかしヒューガやっぱりお前はすげえぜ。お前のディフェンスも悪くなかったが。言いやがる。でもまあ負けちまったんだ。それじゃあヒューガ残りの試合も勝ち続けろよ。ああ楽し。エースが引っ張り後ろが支えるだけじゃなく、とはいえ全部俺と同じくらいの守備力がある選手が一人でいい。気のせいかな。いつもより疲れるな。いややっぱり疲れは溜まってる。強豪ばっかりと戦ってるからな。それに俺たちに向かう目だけじゃなくてぶつかってくる勢い。でも考えてみれば俺たちこれが全国ナンバーワン。特にキャプテンはああ相手のディフェンスが。みんなたけしのやつ頑張ってるな。チームを率いる自覚。よしフリーキックの練習。古田今井もう少し右だ。いやいやキャプテンのフリーキックの壁とか改めて立つと怖い。おい二人とも耳を貸せ。いいかお前が右に出してたけしが打つと見せかけて。わかりました。行くぞ。しまった。そっち壁が崩れた。ヒューガさん。何。もらった。しまった。
助かった。すみません。お前たちのせいじゃ。クソ、やっぱりキャプテン。よし、今日の全体練習はここまでだ。各自解散。個人練習もいいけど、ごめん。だから本当にごめん。また今度ね。たけしも自覚が出てきたらしいな。おいお前、若島津が左肩の古傷を見てもらいに医者に行く。それじゃあ晩飯の後にグラウンドに来い。分かった。よし、1対1だ。来い。まだまだだぜ。さあ俺、そうだ、それでいいんだ。お前の一番の長所はその勝ちへ。その長所を見込んで俺はいいか、心構えさえあれば技術なんてのは後から行く。さて、診察結果をキャプテンに報告しなきゃな。ロッカールームに誰か。疲れたろ。ほらそれじゃ俺も。こう暑いと炭酸飲料でも飲みたいところだが、練習後だし。ところで俺の足のこと本当は誰にも明かしたくなかったんだがいいか。そんなもの決まってるじゃねえか。もちろん勝つためさ。俺は小学生の頃から南葛の大空翼に勝つことをだが小学生の時も、そして東邦学園の恵まれた環境でそのことを東京都大会決勝戦のショックだった。それで俺はキラ監督のいる沖縄へ実際沖縄での修行で。だが俺はチームのそのせいで監督と揉め事になって、チームの連中にすればたとえ恨まれても。それなのにそれだけじゃない。そして俺は南葛と、つまり今だからこのリーグ戦、俺のサッカーでそのためなら誰だ。キャプテン。若島津。はい、もう全く。そうか。さてそれじゃ寮に戻るか。立ち聞きなんかしてすみませんけど、俺たちのために。よし、よお前か。どうし。
よし。頑張ろうぜ。よし。はい。よし。はい。あ。やあヒュガ、久しぶりだな。見すぎ。お前には一度あの東京都大会あれがなかったら、そうなればあの後自分を鍛え直。だからこの試合で、それは俺にとって南葛との戦い。今日は容赦なく。もちろんこちらも望むと。あの時は必死だったとはいえ、改めて今日の俺はあの時と。それは僕もだ。今日は勝たせてもらう。君のプレイは研究させてもらったよ。でも必ずそれは皮肉のつもりかい？いや、そのつもりがなかったならすまない。できればその言葉は使わないでほしい。ご覧ください。スタジアムを埋め尽くす満員の大観衆。熱戦が期待されるこの試合への注目度を物語っています。東邦対武蔵、ここ埼玉ワールドスタジアムは割れんばかりの大歓声。緊張の面持ち、選手たちがこの一戦にかける思いがこちらにも伝わります。
選手たちはいよいよ始まろうとしているこの一戦を待ちきれないといった表情。ここで両チームのスターティングメンバーをご紹介しましょう。まずさあ激闘の幕が開けました。柴野君、ここは勝負を避けた。あっと奪い返した。そら小池君、このスライディングが決まった。日向君、パスを出します。反町君、ここからチャンスを作れるか。激しいタックル。西山君、素早く横にかわす。鋭いスライディング。パスを出します。日向君、ここはパスに切り替えた。横をすり抜けた。止められない。さあゴール前です。飛び出して必殺のシュートでゴールを狙う。森山君、ボールはまだ生きている。反町君、素早くつなぎます。松木君、ワンタッチで送る。このパスは通らない。小池君、ここは抜かせません。ドリブルと見せかけてパス。フィールドタイガー向井君、このボールに立ちはだかる。森山君、ボールはまだ生きている。さあこの位置で受けた。鈴木君、ここは抜かせません。鋭いスライディング。ロングパスだ。吉田君、ボールの狙いも届かない。日向君、シュートを放った。パントキック、どこまで運べるか。はあ、それ一ノ瀬君、素早く横にかわす。出して振り切った。体ごとぶつかっていった。このパスは通らない。柴野君、激しいタックル。武蔵、この位置からのスローイン。柴野君、ここは抜かせません。反町君、ここは勝負を避けた。ドリブルと見せかけてパス。あっという間に前半の15分が経過。ここから流れをつかむのはどちらのチームか。木野君、このパスをカットします。澤田君、素早く横にかわす。ここから打ってきた。パントキック、どこまで運べるか。西山君、ロングパスを受けます。鋭いスライディング。日向君、ここはパスに切り替えた。体ごとぶつかっていった。木野君、素早く横にかわす。かわした。あとドリブルを見送る。スライディングで仕留めた。澤田君、ここは勝負を避けた。ドリブルと見せかけてパス。吉田君、このパスをカットします。日向君、ここは勝負を避けた。木野君、タックルに決めた。横をすり抜けた。ここはパスを出した。ここで止めた。あとドリブルを見送る。チャージが決まった。かわした。ドリブルでボールを運ぶ。体ごとぶつかっていった。木野君、ここで止めた。かわして振り切った。チャージが決まった。おっと、攻守交代だ。西山君、素早く横にかわす。真田君、必殺のシュートを放った。高島君、このボールに立ちはだかる。体ごとぶつかっていった。パスを出します。ドリブルと見せかけてパス。反町君、パスを回す。日向君、パスを出します。横をすり抜けた。反町君、ここからチャンスを作れるか。さあゴール前です。ここから打ってきた。こぼれ球をものにした。このフィルタリングをものにできるか。吉田君、ここで奪った。東邦、慌てて守備に戻ります。澤田君、このスライディングが決まった。西山君、ボールを狙うも届かない。吉
両者一歩も譲らず折り返し。後半戦キックオフ。パスを受けた。ここはパスを出した。それあっと奪い返した。ヒューガ君、ここからチャンスを作れるか。フェイント。ここはパスを出した。高島君、ボールダッシュ成功。澤田君、ここはパスに切り替えた。佐野君、激しいタックル。横をすり抜けた。美杉君、蝶のように回る。このスライディングが決まった。小池君、ここはパスに切り替えた。あっと奪い返した。佐野君、素早く横にかわす。ここはエースにボールを託して勝負に出るか。篠野君、スライディングでカット。ドリブルと見せかけてパス。東邦、ここでキャプテンにボールを託して勝利の一撃を狙うか。ヒューガ君、パスを回す。反町君、ここは勝負をかけた。向井君、ここは抜かせません。パスを出します。一ノ瀬君、パスを回す。滝沢君、パスを出します。チャージが決まった。いけ。もらった。フェイントだ。ヒューガ君、ここからチャンスを作れるか。木戸君、激しいタックル。東邦、これは戦い方を変えてきた。ドリブルで突破。そこいつだぜ。かわして振り切った。ここでチャンスを潰します。今井君、ここは勝負をかけた。チャージが決まった。どうだ。フェイント。佐野君、激しいタックル。ここはパスを出した滝沢君。鋭いスライディング。チャージが決まった。鈴木君、ここはパスを出した澤田君、素早く横にかわす。これはゴールラインを割ります。双方ゴール前からどう展開していくか。タキチ、真田君、いい形でボールを奪った。反町君、ここはパスに切り替えた。長野とぶつかっていった。佐野君、パスを出します。あっと奪い返した。反町君、ここはパスに切り替えた。澤田君、センターラインを越えて攻め込む。鈴木君、ここは抜かせません。パスを出します。いけ。それ。澤田君、スライディングでカット。反町君、ここはパスに切り替えた。おっとフェイント。フェイントなるか。ヒューガ君、フィールドをタイガーショットをかける。森山君、このシュートに反応している。ヒューガ君、これを決めなきゃストライカーじゃねえ。ダメだ。いけ。三杉君、蝶のように舞う。澤田君、横にかわして突破。あっと奪い返した。小池君、ここはパスに切り替えた。よし。おっとフェイント。向井君、ここで止めた。横をすり抜けた。スライディングでカット。パスを回す。ボールを奪うことができません。ダメだ。よっしゃ、フェイントだ。佐野君、ボールが狙いも届かない。これがタイガーショットに飛びつく。反応するも決まった。このためにグラウンドに立っているんだ。見たか。食らえ。これがタイガーショットだ。それ。吉田君、このボールをコントロール。三杉君、これぞ貴公子のプレーだ。蝶のように舞う。高島君、スライディングでカット。ダメだ。フェイント。後半もすでに30分が経過。
ここからゴールは生まれるのか。佐野君激しいタックル。小池君ここは勝負を避けた。ドリブルでボールを運ぶ。澤田君パスを出します。ここでチャンスを潰します。反町優雅君激しいタックル。反町君ゴールを狙う。東邦この試合に勝利。素晴らしいプレーを見せた選手たちに勝てなかったよヒューガ。今回の君にはおごりや隙があったけれど、今回は勝負にこだわる熱いヒューガ。君は本当に成長したな。心の底から実感したよ。それもこれもお前とだから。僕に感謝する必要などないよ。それはそうとやっぱりけど大丈夫だ。じゃあな美杉、また代表で会おう。あ、そうな。ヒューガ小次郎翼もうきっとこの体、君のテクニック、あの勝負まるで君との再戦。